一番初めにやっぱり感じたのは、その原体験があるとは言ってもこう苦しんでる誰かとか、そういう子どもたちに対して、まあ、支援をするっていう経験はしたことなかったので、一番まず最初に感じたこととしては、それがまあどれだけ難しいというか、一人の子どもたちの人生の責任を負って支援するっていうことの難しさっていうのをまず一番最初に感じましたっていうのがまず一個あるんですけど、でそれを感じた上で僕が一番変わったなと思ったのは、そのいかに多くの人を巻き込んで必要な支援を届けるかっていうことを考えるようになったんですね。割とその自分がどうやってうまく何かをするのかではなくて、達成したいことのためにいかに多くの人を巻き込んで仲間を増やしてリソースを増やして、子どもたちに支援を届けるっていうことを考えるようにはなりましたね。で、まあ、ポジションのあれもあるかなとは思うんですけど、まあ、拠点に関わるメンバーとか、まあ、協力してくださるケースワーカーさんとか、あとは子ども食堂の方とかっていろんな人と連携を取りながら子どもたちをいかに包摂するかみたいなことにすごく注力するようになりました。